が昇ってます。綺麗です。加賀市に入ったみたいです。ということは石川県です。16番目です。ここが教えてもらったところです。釣り人がいっぱいいます。すごい人数です。今日の朝ごはんはこちらです。スキーナーで橋の下。波が怖いな。やばっ、やったー。やっぱりなった。こんなところに武蔵坊ペンケイがいました。でここをあたかの関というところです。で詳細はこちらに書いてあります。でここが公園になってて、あたか公園。それで海までもそんな遠くないので、ちょっと散歩がてら見ていきたいと思います。とってもありがたい神社です。
野駅到着。今日の晩ご飯です。今日は新鮮なイワシを1匹市場で買いました。それも一緒に蒸し上げていきます。うまそうなんで。